んこんにちは。くらごま TV のあーちゅです。今回はこの絵を紹介していきます。まずこちら、3コインズで買ったスイーツマグネットです。まずこちらのチョコレートから触っていきます。こちらはスイーツマグネットのドーナツです。音が出ますね。こんな感じです。柔らかいです。ふかふかですね。でもこちらの普通のドーナツの方が柔らかいです。マグネットになってるのでね、可愛いなって思ってます。次はなんとです。こちらのエリックのカビパンです。すごいしっとりしてます。まだ袋からしか触っていません。こちらはメルカリで購入しましたね。ありました。ここから開けます。こんな感じに開け口になっていて、何かわからないけど可愛いキャラクターがいます。まず、気持ちいい、やばい、ふかふかです、やばい。音もすごいいいし、ちゃんとカビパンのようにすごいです。すっごい柔らかいです。後でもっともっと触りたいなって思ってます。もういいや、こうで。次はガチャのものです。わからないね。ペッタンボールなんだっけこれ。確かね、こちら小籠包ですね。開けます。まだこちらも一回も触っていません。硬っ。うわ、めっちゃベタベタしてました。水の音はあまりしません。あれ、お肉かな。お肉が入ってました。これお肉、チョコレートみたい。お肉じゃなくてチョコレートみたいです。こんな感じ、お肉が入ってます。丸々。あともう一つあったよね。こちら札幌ポテトになりますね。こちらは薄塩ポテトチップス、海苔塩ポテトチップス、トリールチーズをトッピングピザポテト。何これ、漢字が読めないのに揚げポテトです。かっぱえびさん、札幌ポテトバーベキュー味、バーベキュー味が出てきました。札幌ポテトので、こんな感じ、こんなのがあって、札幌ポテトって書いてあります。ピントが合ってません。ごめんなさい。今回はこんぐらいで終わりにしたいと思います。また見てね。バイバイ。